ログイントゥアスミニボイストレーナーのつるさんです。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回の動画はですね、INI 高塚ひろむデビュー前から現在までの歌声の変化、こちらをですね、分析して細かすぎる歌声解説やっていきたいと思います。つるさんのラポネボーカルルーム。さあ、今回はですね、今までと違った路線の歌声解説ですね。今回のこの動画を撮影しようと思った理由なんですけど、まずここ1ヶ月ぐらい INI のですね、解説動画だったりリアクション動画公開できていませんでした。なのでもう自分で企画してやっちゃえみたいな感じでですね、思いまして、今回の撮影に至ったっていうことと、あともう一つ、歌声解説でボーカルメインメンバー、まだ歌声解説動画公開できていないメンバーいるなと思って、で今回ね、ヒロムさんはパメラのリアクション動画を出したんですけど、こちらにねサムネイル載ってますけれども、歌声解説はやっていないなと思って、まずはヒロムさんからやっていきますよ。 YouTube のねショート動画の方でもヒロムさんのデビュー前からのですね、時系列順で編集した動画公開したんですけれども、今回はそれを元にですね解説していきたいと思いますので、皆さん最後までどうぞお付き合いよろしくお願いします。つるさんのラポネボーカルルーム、こちらのチャンネルは私つるさんが大好きな INI を筆頭にラポネ所属アーティストの魅力をボイストレーナー目線で伝えるリアクション動画と歌声解説動画をメインで公開しているチャンネルです。今の話を聞いて気になった方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは早速 INI 高塚ひろむさんのデビュー前から現在までの歌声の変化解説していきたいと思います。さあ、デビュー前、ヤングですね。一回止めますね。ヒロムさんの個性が前面に出ている感じですよね。ヒロムさんの個性といえば、鼻に声を通して歌う歌い方、鼻腔共鳴ですね。こちらが僕は個人的にね、ヒロムさんの個性だと思っているんですけど、すごくその辺が強調されているような歌い方かなというふうに思います。もう一回聞いてみましょう。こうね、鼻に声が入ってる、要は鼻声のニュアンスがちょっとあるんですよね。あ、裏声が今綺麗でしたね。そう、今ね、ヒロムさんの歌流しながら説明しちゃったんで、もう一回繰り返し説明するんですけど、全体的にちょっとだけね、鼻声のニュアンスがプラスされてるんですよ。やーん、やーん。こういうね、大げさにやるとこういうニュアンス。鼻声のニュアンスをプラスすることによって、歌声が全体的にね、綺麗な歌声だったり、可愛らしいような歌声になります。それで今ね、止めたタイミングで裏声に切り替えたところがあったんですけど、鼻に声を入れることによって、地声と裏声の切り替えをスムーズにさせるような効果もありますね。裏声のところからもう一回聞いてみましょうか。ね、今のとこ。いや、いいですね。で、デビュー前はね、髪が黒かったっていうのがね、すごく新鮮ですね。こういう姿見るとね、いや、日プから見えればよかったなーっていう風に思っちゃいますね。さあ、もう次の曲出ていますけど、デビュー曲ですね。ロケッティア2021年後期で書いてるんですけど、デビュー日がですね、11月3日の文化の日なんですよね、INI は。さあ、デビュー前とデビュー後、どのように歌声が変わったのか、チェックしていきたいと思います。いきますよ。全然変わってますよね。ものすごい声に迫力が出ていると思います。この声に迫力が出た理由としてはですね、歌のベーシックな部分がものすごくレベルアップしています。で、歌のベーシックな部分っていうのは何かというと、呼吸法なんですね。息の吸い方がですね、ものすごく上達していて、腹式呼吸でですね、すごく体の深い位置まで息を吸うことができてるんですよ。それができるとどうなるかというと、腹
筋に力を入れて声を出すことができるんですね。よくね、声を出す表現で腹から声出せなんていう言葉があると思うんですけど、まさに今の歌声はですね、腹から声を出しているからこそ声に迫力が出てきています。もう一回聞いてみましょう。もう全然違いますよね。やっぱりね、日プオーディション中のね、過酷なレッスン、そしてデビューしてからもね、かなり練習したと思うんですけど、ヒロムさんの努力の表れがもう一目瞭然でね、こうデビュー前、デビュー後って比べてみると分かりますよね。素晴らしいです。じゃあ次いきますよ。ほらほら。裏声から地声の切り替えも先ほどのねデビュー前のヤングと比べるとものすごくこう滑らかになっていますよね。今度はこちらはですね、先ほど言った鼻に声を入れるっていう感覚、こちらも大事なんですけど、地声を出す時にどの方向に向かって声を出しているか、そして裏声の時にどの方向に出しているのか、この声を出す方向のイメージっていうのがですね統一されてるんですね。で、地声と裏声で声を出す方向がずれてしまうと切り替えがスムーズにいきません。でこれをねこう統一してあげると地声と裏声のですね切り替えがものすごく滑らかになるんです。その辺踏まえてちょっと聞いてみましょう。すごく滑らかですよね。ラララ、こういう感じで今同じ方向にしたんですけど、すごく地声と裏声の切り替え今スムーズにいったと思います。これを裏声の時に上に上げて、地声の時に下に下げる、これでやってみますね。ラララ、すごくこう裏声と地声の声質の差がありすぎて滑らかっていう感じしないじゃないですか。これぐらい声を出す方向によってですね声質変わってしまうんですよね。なのでこの辺もすごくコントロールできるようになっています。じゃあ次いきますよ。このね最後のロングトーン、こちらもしっかり腹筋を使って声を出しています。で、腹筋を使って声を出すことによって体に何が起きるかというと、喉に力が入りにくいような声の出し方になってきます。で、喉に力が入ると今みたいなロングトーン特にね顕著に出るんですけど、声がブレるんですよ。その理由としてはですね、ここに声帯っていう器官があって、それがね声の音、声帯原音っていう音を出して、それが体に響いて声となって、僕の声がねミニ先輩にこう伝わっていくみたいな感じの仕組みでですね、音の伝達が行われるんですけど、その声を出す元の声帯周辺の筋肉に力が入ってしまうと声帯がうまく機能しなくなるんですね。なので歌を歌うときは喉にできるだけ力が入ってないっていう状態をいかに作れるか、ここがすごく重要になってきます。なのでヒロムさん、息の吸い方、腹筋の使い方がものすごくレベルアップしたっていう風な話をしたんですけど、レベルアップすればするほど喉に入る力が抜けてきます。で、抜けてくると声がものすごく安定してくるんですよね。もう一回聞いてみましょう。まっすぐね音がブレることなくロングトーン伸ばせてますよね。素晴らしい変化です。じゃあ次いきますよ。そう、ここね。ここすごくハイトーンのロングトーンですよね。で、高い声ってやっぱり中音域とかの音域に比べて音がこうブレちゃったり声質が安定しなくなったりっていう結構リスキーな音域だったりするんですけど、そこをしっかりとヒロムさんはですねミックスボイスと言われる裏声と地声のこの中間の声、僕たちボイストレーナーはこれのことをミドルボイスって呼んだりするんですけど、その裏声と地声中心の声を使ってしっかり腹筋で支えてまっすぐ声を出してるっていうね、今ね言葉で言うとこう簡単そうに聞こえるんですけど、これ実はものすごい高等技術でですねなかなかできないんですよ。もう一回聞いてみましょう。素晴らしいハイトーンですね。で、この声の出し方はですね、基本的に裏声なんですよ、実は。でも多分こう思った方多いと思います。地声に聞こえますよと。そうなんですよ。
これがね、ミックスボイス、ミドルボイスのすごいところで、裏声で出すんですけど、胸の響き、いつもね、僕の歌声解説動画見てくださってる皆さんにはおなじみの言葉だと思うんですけど、肺の中の空間を響かせる胸腔共鳴。こちらの響きを使って裏声を出すんですね。胸腔共鳴の響きっていうのは地声の要素、地声の成分が強い響きですので、裏声に地声の成分をプラスしてあげることができるんです。なので裏声なんですけど地声に聞こえるっていうスーパーテクニックですね。僕はね、このミックスボイス、もうミックスボイスで統一しちゃいますね、この動画内では。ミックスボイスが出せるようになるまで僕はね、6年かかりました。かなり難しいテクニックなんですけど、ヒロムさんはですね、あの若さでミックスボイスをね、コントロールできてるっていう、すごいですね。じゃあ次も出てますね。パスワード2022年ですね。デビュー翌年になります。さあ、1年経ったヒロムさんの歌声、どのようになってるのか、分析していきましょう。いきますよ。ここでどのように変化したかというと、ロケッティアの時よりもさらに声の力が抜けていますよね。体の使い方がこの1年間でものすごく研ぎ澄まされた証拠です。本当に必要最低限な部分しか力を入れていなくて、その他は全部リラックスみたいな感じの体の使い方で声を出しています。そして劇的に変わったのがですね、歌のリズム感ですね。ここがものすごくパワーアップしています。歌のリズム感っていうのはどのように表現するかというと、全体的な子音の使い方と、あとは休符の入れ方ですね。休符の入れ方、こちらもね、解説動画よく見てくださってる方にはおなじみの言葉、ちっちゃいつ、トラックとか、納豆とか、ちっちゃいつの入れ方をですね、歌に導入してあげるんですね。そうすることによって、ちっちゃいつ、要は休符の後に来る音が強い音に変化します。こういった歌声以外のテクニックもですね、ものすごく増えています。もう一回聞いてみましょう。ね、すごくグッグッグッっていう風になんかバウンドしてる感じというか、弾んでるところもあればグッとブレーキが効いてるようなところもあって、その組み合わせによってですね、ヒロムさんの歌声に躍動感がものすごくプラスされています。もうこの辺はリズムなんですけど、表現って言った方が伝わりやすいですかね。ヒロムさんの歌の世界観が広がったというか、テクニックではなく伝えるための表現力、こちらがですね、ものすごくパワーアップされてますよね。次いきますよ。やっぱりね、全体的に体の力がものすごく抜けているので、高い声でもストレスなく耳に入ってくるじゃないですか。ヒロムさんの高い声っていうのは。ここに到達したのが素晴らしいですね。僕ミックスボイスできるようになるまで6年かかったって言ったじゃないですか。ヒロムさんはこのパワーアップを1年で行ったっていうことなので、ものすごいことで、ただこの1年でここに到達するまでには本当にものすごい量の練習をしたと思います。今の歌声もう一回聞いてみましょう。いいですね。で、ヒロムさん系の声の出し方をすると、このぐらいの音域になってくると、声質がキンキンしてきたりする人がめちゃくちゃ多いんですよ。理由としてはですね、やっぱりこのぐらいの音域で鼻に通すっていう声の出し方をすると、力が入りやすいんですよね。で、力が入ってくると、声が辛そうに聞こえたり、キンキンしてくるんですけど、ヒロムさんはさすがですよね。本当に力が抜けているから、こんな高い音なのに、すごく優しく聞こえるじゃないですか。もう本当にヒロムさんの声質の魅力ですよね、この辺は。じゃあ次いきますよ。裏声もめちゃくちゃソフト。2021年から2022年の最大のヒロムさんの変化は、やっぱり体の力が極限まで抜けているっていうことですかね。これ声の出し方とかじゃないから、そんなに
変化したことなのっていうふうに思っちゃう方いるかもしれないんですけど、歌の最終的な極意はどれだけ体の力を抜いて声を出せるかっていうところなので、これはものすごい変化なんですよ。しかも1年っていう短期間でのこの変化なので、本当に恐ろしいぐらいの成長だというふうに僕は思います。じゃあ次、去年ですね、2023年ファンファーレ。すごく好きな曲です。いきますよ。いやー、いいね。もう今まで説明したことの集大成っていう感じですね。声の張り感もものすごく強いし、リズムもしっかりとアクセントと休符が効いていて、躍動感が出ているし、体の力が抜けてるから、ものすごく声が聞きやすいし、その全体的な総合力が2022年から2023年のこの1年間でパワーアップされたっていう感じですかね。もう一回聞いてみましょう。良すぎてニヤニヤしちゃいますね。いやー、素晴らしいです。次いきますよ。今のところはちょっとラップっぽいですよね。ラップっぽいところだったので、全体的にリズムがメインでっていう感じで歌っていたと思うんですけど、すごく休符の使い方がですね、絶妙でしたね。もう一回聞いてみましょう。タタタタタタみたいな、タララララララじゃなくて、タラタタタタタみたいな感じの使い方。全体的にスタッカートって言って一つ一つの音を短く切るみたいな感じの歌い方だったのかな。で、ラップっぽい感じなんですけど、実際これはね、音階っていうものがあって、半音階って言ってものすごく音が取りづらい音階だったんですよ、今のところ。リズムも強調しなきゃいけないし、音程もしっかり気をつけて歌わなきゃいけないしっていうね、ものすごく難易度が高いワンフレーズだったと思います。次いきますよ。子音の使い方がですね、ものすごくロックな感じですよね。ワイルドな感じというか。で、今までもね、声質めちゃくちゃ綺麗だったんですけど、さらに綺麗になってますよね。もう一回聞いてみましょう。いや、これは素晴らしいですね。ミックスボイスの時の地声と裏声の割合を若干変えたようなニュアンスを感じました。裏声の成分をですね、今までよりも少しだけ多くしたような、そんな感じですかね。裏声の成分を多くすることによって、声質がですね、全体的にキラキラしたような雰囲気が出てくるんですよ。なので、おそらく2023年はですね、そういった高い声をさらに磨きをかけたっていう部分も変化した部分だと思います。もう一回聞いてみましょう。裏声とね、地声の切り替えのところとかね、特にね、ものすごく声質が綺麗ですよね。なので、おそらくですけど、先ほども言ったように、ミックスボイスのところ、裏声の成分をちょっとだけ多くしたのかなっていうふうに思います。次いきますよ。ここはね、上が確かヒロムさんで抜粋したポイントだと思うんですけど、みんなで歌ってるからちょっと声の分析があまりうまくできないかな。全体的に裏声かな。最後の時放ての手だけ地声に切り替えていったような感じですかね。この部分はね、みんなで歌ってるので、ヒロムさんが歌ってるハイトーンパートとその1オクターブ下のロートーンパートっていうんですかね。高音と低音のこの1オクターブの音関係で今の部分を歌ってるっていう風な表現方法。これね、ユニゾンって言うんですけど、そういった表現方法ですね。で、ユニゾンって2種類あって、1オクターブ関係のこのね、音と音の関係もユニゾンだし、同じ音、例えばドレミファソラシドの同じこのド、2人でド歌ってもこれユニゾンなんです。下のドと上のドで歌ってもこれユニゾンって言うんです。じゃあユニゾンパートもう一回聞いてみましょうか。ほらほら。ね、ヒロムさんの声が目立ってはいますけど、そのね、1オクターブ下に低いパートもありますよね。これね、ユニゾンですね。じゃあ次いきますよ。終わりだったんだ。終わりでしたね。
いや、ファンファーレ相変わらずかっこいい曲ですね。さあ、じゃあ今年に入ってレジットですね。こちら行ってみたいと思います。一番最新のヒロムさんの歌声、どのように変化したのか聞いていきましょう。一気に化けたっていう感じですよね。今まで歌っていたところよりも音域が低いパートを歌ってるっていうのもあるんですけど、声の深みがものすごく増幅されてます。もう神レベルですね、これは。もう一回聞いてみましょう。すごくワイルドな雰囲気出てますよね。で、先ほどのファンファーレの時は、裏声の成分を多めにしたミックスボイスを使っているっていう風な話をしたんですけれども、今のところは音域が下がったことによって地声要素がものすごく増幅されてます。地声要素っていうのは先ほど言った胸腔共鳴の声の響き、胸の響きですね。こちらをすごくいっぱい使った声の出し方。これね、実はデビュー前から2023年までの間で一度も使っていない声なんですよ。だから2024年はおそらくですけど、ヒロムさんの中の新しい声探しっていうのを行っていたんじゃないかなというふうに僕は推測します。もう一回聞いてみましょう。かっこいい。ね、めちゃくちゃかっこいいでしょ。これはね、地声の要素の胸の声の響きがですね、ものすごく増幅されている状態で歌を歌っているんですね。次いきますよ。今ね、そのまま続きだったんですけど、さらに低い音になって同じように地声の要素がプラスされてますよね。で、言葉の発音の仕方がものすごくセクシーな雰囲気出てましたよね。新しい声質探し、それは大人っぽくなったヒロムさんの声質を探していたのかなというふうに今ちょっと思ったんですけど、もう一回聞いてみましょう。すごく発音がセクシーですよね。いや、この変化素晴らしいですね。次いきますよ。やっぱり音域が上がっても地声の要素がですね、すごく声にプラスされてますよね。いや、めちゃくちゃかっこいい声ですね。もう一回聞いてみましょう。いいね。しかもね、ダンダンっていう風なこの決めの部分にしっかりと言葉の子音と音を合わせてですね、しっかりとアクセントを強調してますよね。めちゃくちゃかっこいいですね。次いきますよ。こちらはですね、今までの声質を使ってますよね。なので、大人っぽいヒロムさんの表現と、少年のような澄んだ感じのヒロムさんの声の表現。この2パターンの声質の表現方法でいくのかな ?2024 年は。もう一回聞いてみましょう。なんかないんだのところとかは、ロケッティアの時のね、声質を思い出しますよね。すごく歌声にバリエーションが増えたっていうことですよね。もうほんとこの表現は、神レベルのクオリティだと思います。大人っぽくセクシーにも歌えるし、少年っぽく澄んだ感じの雰囲気だったり、可愛い感じのニュアンスも出すことができるし、もう何でも表現できるんじゃないかなというふうに思います。いやー、こうやって年代別にですね、聞き比べてみると、ものすごい発見がいっぱいで楽しいですね。以上、INI 高塚ひろむさんの歌声の変化解説以上で終わりになります。さあ、年代別にですね、ヒロムさんの歌声分析して解説していったわけですけれども、ものすごい変化してますよね。歌の基礎的な部分、テクニック的な部分、そして表現。もう歌のね、ありとあらゆるところがレベルアップというか、パワーアップというか、進化。これですね。格段に進化したヒロムさんの姿をですね、知ることができました。この歌声に到達するまでに、先ほども言いました、相当努力してると思います。僕、プレイヤー時代はですね、才能とか、センスとか、天才とかね、そういう言葉信じていたんですけれども、いろいろリサーチをした結果、
人から評価されている人ほど陰でものすごい量の努力をしているということを知りました。結果を出している人の平均練習時間は1日8時間っていうところまでですね、調べまして、当時の僕はですね、その半分ぐらいしか練習してませんでした。そのことを知ってからですね、僕は天才、才能、センス、これはですね、努力をしていない人の言い訳だなというふうに思ってひたすらね、歌に取り組んできたわけですけれども、ヒロムさんはですね、本当に僕は歌声のこの変化を聞いてですね、ものすごい量の努力をしているというふうに感じました。本当に素晴らしいと思いますし、今回のですね、歌声の変化、とても感動しました。これからも INI 全力で応援していきたいと思います。それでは今回の動画これで終わりです。動画の内容を気に入ってくださった方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ではでは、ボイストレーナーのつるさんでした。